にちは。はい、今日はですね、後ろに今ロゴが見えてると思いますけど、ゴールドジムにお邪魔しております。しかもですね、今日はまだオープン、していない名古屋錦店に、お邪魔しました。今ね、まだちょっと雑音いろいろ入るんですけど、これ申し訳ないですね。まだスタッフさんが慌ただしく、明日からちょっとプレオープンということで、見学会かありますんでね、ちょっと今慌ただしいところをお邪魔して、皆さん多分ね、中すごい気になると思いますんで、名古屋錦店の、中をご案内したいと思います。よろしくお願いします。はい、まずフロントはこんな感じですね。皆さん慌ただしく、作業されてるんで、あんまり近寄りません。まあ、入ってまずすぐね、有酸素が流れています。錦店はですね、もともと部屋が多い、構造になってますので、こうやってね、ストレッチエリアも、一つの部屋で、仕切られて、結構ね、高天井で非常にいい雰囲気ですね。こんな感じでいいです。はい、であちらにも部屋ありますので、ここはマシンだからですね、ちょっとだけね。こちらも有酸素エリアらしいので、こちらはバイク系と、クロストレーナーみたいなのですかね。はい、こちらはちょっとちっちゃめな部屋ですけど、で奥がですね、ジムになっております。こちらはスタジオです。こんな感じですね。でここからジムエリアが、広がってます。ちょっとマシンを一通り、腹筋ですかね、ロータリー動作、サイベックスのマシンが並んでますね。はい、腹筋です。カーフもサイベックスですね。で、レッグカールがこちらにあって、こちらは女性のトレーニングゾーンになってますね。ここから腕のマシンですかね、アームエクステンション、これはショルダープレスですね。テクノジムです。はい、サイベックスシーテッドレッグカール、こちらもサイベックスのシーテッドレッグカールですね。で、ウェイトスタックのレッグプレスが1、2、3台ありますね。でこちらが裏側、サイベックスのレッグエクステンション、ノーチラスのレッグエクステンションですね。じゃあアームカールのサイベックスのマシンになってます。対面がここから背中ですね。グリコーのシーテッド、それから、サイベックスのこれもシーテッドですね。これはプルダウンですね。サイベックスのプルダウンになってます。でストライブの、リバージングのプルダウン、でラットプルダウンが2台ですね。サイベックスとプルダウンになります。アタッチメントはトライアングルになります。で裏側は、胸ですね、ペックフライです。サイベックスだから、こちらも、ペックフライ系のマシンですかね。サイベックス、でチェストプレスが3台ありますね。でサイベックスとサイベックス2台ですかね。はい、こちらはライフフィットです。なんか僕が好きなちょっと絞る系のマシンがありますね。はい、ではちょっとフリーウェイトの方に、移りたいと思います。はい、フリーウェイトエリアですね。パワーラック、デッドリフト、またパワーラック、パワーラックが全部で4台なんですね。ブーティービルダーシーテッドとか、こちらのカーブですね。
ハックスカット、スタートラックですね。ヘッドペースもスタートラックです。でスーパーシリーズが見えてますですね。スーパーシリーズとこちらもスーパーシリーズ。ベンチ台は1、2、3、4台ありますね。このようにダンベルエリアが非常に横に長いです。広いですね。ベンチが1、2、3、4、5、7台ありますね。非常に広いです。ケーブルはね、現在スタッフの皆さんが組み立て中です。お疲れ様です。お疲れ様です。頑張ってください。いいですか？靴や？いや、そこまでいかないと思います。ギリギリ納得いく選手じゃないですかね。ここはアジリティエリアですかね。で、インナーサイドのジムはこんな感じになります。あ、忘れてました、大事なことを。すみません。ハンマーストリングスかね、まだないんですけど、明日入るらしいんですけど、このエリアに。ここの空いてるところですね。このスペース。ここがハンマーストリングスのマシンが、ずらりと並ぶ予定です。はい、はい、ではフロントからロッカーエリアを紹介します。フロントこんな感じです。ショップですね、はい、まだね、準備中なので、はい、ここはプライベートロッカーになってます。でですね、この部屋ですね、なんとですね、まあ以前あった、栄地区にあった、アネックス店にありましたジュラシック筋膜リリースの、サロンですね、ここに入ります。結構今回は広い部屋になってますね、はい、ただちょっと、何も入ってませんが、ここにベッドとかね、入れてやります。ぜひジュラシック筋膜リリースね、アネクステの時本当に、急にアネクステなくなってしまったんですけど、本当に毎日お客さんたくさん入っていただいてね、また、戻ってこれると、戻って来ていただけるとね、いいなと思います。よろしくお願いします。こちらがロッカールームになります。まずね、タンニングが、3台ありますね、縦型、これも縦型ですね。こちらは横型になってます、ね、縦型ですね。それから、男性のロッカーにいます。こちらですね、です。かいよ、非常になんか新品のいい匂いがしてます。こちらが、トイレと、シャワールームですね。はい、こんな感じです。でね、このサウナが非常に広いですね。
ちゃ木の匂い、いい匂いしますね。僕ヒノキの匂いが大好きなんですけど、なんかこれヒノキではないと思うんですけど、木の匂いがすごいです。めちゃめちゃ落ち着きます。はい、ロッカールームこんな感じです。最後にですね、名古屋錦店の店長の、細久保くんです。細久保です、よろしくお願いします。細久保くんは、昔のね、金山店、そうです ね、もう入社14年目、まあ、カラスナルがオープンして2年目ぐらいから、ね、あの僕も昔からお世話になってますけどね、はい、前までちょっと前まで浜松で店長やっててね、で、名古屋に戻ってきたと、はい、名古屋出身です、出身も名古屋ですね。あ、じゃあ、まあ地元に戻ってきてですね、はい、どうですか、もう明日からオープンということで。そうです ね、もう準備も忘れて、ね、はい、ちょっと痩せちゃったんじゃないですか。いや、大丈夫ですか。そうですね、いえいえ、錦店は本当にあの名古屋の一番繁華街というか、はい、ね、もう駅近で、駅近で多い人が多いところなんで、まあ、車で来るにはちょっと、暑さとかの方がおすすめかなと思いますけど、車移動の方には。そうですね、あと、地方から来られるところなんかは、はい、一番来やすい店舗かなと思いますね。広さは名古屋地区では一番大きいですか。そうですね、一番ですね。いいですね、はいはい、まあ、今日ちょっとまだマシンが揃ってなかったんで、はい、全貌は、あれでしたけどもまあ明日から本当に、明日から見学会、明日から見学会で、明後日から体験ですね。あ、体験で、じゃあ皆さんトレーニングできるということでね、はい、ちょっとこの動画上げるのがちょっと時間差でできてしまうんですけどもう体験中だと思うんですけどね、はい、あの、なんで、19日の6月19日の日曜日が11時からグランドオープンでですね、はいはい、ここアッパホテルですね。そうです、アッパホテルプレミアム、アッパホテル錦エクセレント、エクセレントアッパホテル錦エクセレントですねの、3階ですね、はい、皆さんね、ぜひ見学、それから、体験トレーニングでしたっけ、はい、そうです、ですね、やってますんでね、で19日からグランドオープンということで、僕もセミナーやりますからね、はい、26です、はい、日曜日ですね、はい、27か6の学者ですもう地元で、まあ、やっぱりね、オープンということで僕呼んでいただいて非常に嬉しく思います、はい、そちらの方もね、セミナーも、ぜひ皆さんお越しください、よろしくお願いします。じゃあ最後皆さんに、店長細久保さんからなんか一言お願いします。はい、栄にゴールドジムが帰ってきます、はい、みんながトレーニングしてなんですか、ね、こうウキウキするようなお店にしていきたいと思いますので、はいはい、よろしくお願いいたします。はい、じゃあ皆さんお待ちしてます、よろしくお願いします。